勢の悪さは見た目年齢の最大の敵。猫背の人は実際の年齢より5歳以上老けて見えると言われています。理由は姿勢が悪いと首が短く見え、顔のたるみが強調され、呼吸が浅くなって疲れやすくなるから。さらに猫背は腸を圧迫し、便秘、冷え、むくみを招き、内側からも老化が進みます。しかし逆に言うと、姿勢さえ整えれば驚くほど若返るということ。ポイントは肩ではなく溝落ちを軽く引き上げること。肩を無理に開こうとすると逆に疲れますが、溝落ちを 1cm 上に引き上げるだけで自然と背筋が伸び、呼吸が深くなります。姿勢は体の見た目、肌、疲労の全てに影響する。老化の裏ボスです。今背中丸まっていませんか？